お笑いコンビ、鬼越トマホークの金ちゃんが20日、自身の X を更新。移動中の電車内で轟音を響かせる人物がいたことを明かしている。周囲には被害も出ていたようだ。動画、これは心配。グリーン車でこれはと様々な反応。人気芸人が電車内で轟かせた実際のいびき。金ちゃんは、モグラのいびきがうるさすぎて後ろのおばあちゃまがずっと耳塞いでると映像を公開した。リクライニングを下げ爆睡しているのはお笑いコンビ空気階段の鈴木もぐら。大きないびきを車内に響かせていた。あまりの大きさに金ちゃんは、これは軽犯罪法に値します、としている。この投稿にユーザーからは最悪すぎ、飛行機で隣これだったら、腹殴っちゃいそう、対策考えた方がいい。これは心配なレベル。グリーン車でこれは辛い。これが怖くて寝れないなどの声が寄せられて